選手の皆様はベンチ前にご覧になってください。バースと小関さんってあのロコルス作った人。アレクス・ラデス様は2001年ヤクルトに入団、2003年に本塁打の打点の2冠を獲得しました。2008年個人に移籍し同年のリーグ優勝、2009年にコーラ今なくてルロンちゃんとオレンジしかないんですけど、賞賛など活躍されました。海外出身選手として初の2000安打を達成するなど成績もさることながら明るい人柄とパフォーマンスでも人気を集めました。その後の日本シリーズでも3試合連続本塁打を達成して、チーム初の日本シリーズ制覇に貢献、シリーズ MVP を獲得しました。翌年、86年も2年連続の三冠王を獲得するなど活躍しました。小関裕司様は1930年、日本地方気象会に入社。1936年、大阪タイガースには通称六甲おろしを採択。48年には全国高等学校野球選手権大会で栄冠は君に輝く。63年には巨人軍の歌闘魂込めてを作曲されました。小関氏が作曲した楽曲は現在も広く歌い継がれており、作曲家としての音楽を通じ日本野球の振興に貢献されました。バース様、小関裕司様のご子息である正弘様にご出席いただきました。ここで公益財団法人野球殿堂博物館理事長榊原貞之より博物館に掲載されますレリーフのレプリカが贈られます。ラミレス様、前にお進みください。バース様、前にお進みください。
はい、皆さんこんにちは。殿堂入りのラミちゃんです。よろしくお願いします。First of all, I'd like to thank God for the wonderful blessings. Second of all, I'd like to thank my family back in Venezuela, my parents, my family here in Japan, my beautiful wife and my kids. And I'd like to thank Yakuruto Swans, Tokyo Giants, and Yokohama DeNA Bayster for the wonderful opportunity they have given us. And the number one, I'd like to thank all the fans of all the support. まず本当に神様にこのような素晴らしい殿堂入りというものを授与できたことに感謝したいと思います。そして次に私の故郷ベネズエラの両親に感謝したいと思います。そして日本の私の妻、そして私の子供たち、私の家族に対して感謝をしたいと思います。そして私を日本に呼んでくれたヤクルトスワローズ、読売ジャイアンツ、横浜 DeNA ベイスターズ、私をプレーさせてくれる機会を与えてくれて、本当に感謝しております。そして最後に、ここにいらっしゃいます、多くの野球ファンの皆様、皆様のおかげで、私は殿堂入りするだけの大選手になりました。本当にありがとうございました。ありがとうございました。For last, I would like to say to do my performance for all of you. そこで僕のネタをやってもいいですかね。皆さんと一緒にやらせてください。3、2、1、ヨロコデケンツ。ありがとうございました。続いてファースト様よりご挨拶をいただきます。よろしくお願いいたします。Thank you. It's a sincere honor to be inducted into the Japanese Baseball Hall of Fame. I want to thank the Hanshin Tigers for allowing me to be a part of their organization. I want to thank my teammates, Takifuru Okada, Mayumi, Kawato, all my teammates for 6 years for the great memories that you never forget. And last, I want to thank the Hanshin Tiger fans. For me playing only with the Hanshin Tigers, they were the greatest fans in baseball in Japan. Arigato gozaimasu. 本当に殿堂入り、日本野球殿堂入りをすることができて、本当に感謝しております。そして、阪神タイガースの球団が私に日本でプレーする機会を与えてくれて、そこから全てが始まりました。本当に感謝しております。そして阪神のチームメイト、掛布さん、岡田さん、真由美さん、そして川藤さん、全てのチームメイトが本当によくしてくれて、素晴らしい時間を過ごすことができ、素晴らしい経験をすることができました。阪神のみで6年間プレーさせていただきましたけども、本当に素晴らしい体験ができました。そして全ての野球ファンの皆様、私がこうして殿堂入りできたのも皆様のおかげです。本当にありがとうございました。ありがとうございました。最後に小関さんよりご挨拶をいただきます。よろしくお願いします。ありがとうございます。私の父は全く運動がダメでした。ですので、野球の殿堂入りをとっても驚いていると思います。しかし、父ほどいろいろな、野球に限らずスポーツの応援歌を作曲した作曲家はいないと思います。スポーツが苦手だったにもかかわらず、いろんな選手たちを応援するような応援歌を作ることができたのは、
本人も子供の時から青年時代本気ではありませんが音楽にどっぷりの青春時代少年時代を過ごしました。スポーツやサッカー野球に情熱を持ってこの世界で一流になるために日々努力している皆さんの気持ちと私のそういう音楽に関した情熱というのは通じるものがあったんだと思っております。これからも父の作った応援歌を皆さんがずっと歌い継いでいただけることを切に願っておきます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ラミス様、マンス様、小関様、おめでとうございました。今一度大きな拍手をお願いいたします。この中で2023年野球の競技競技を終了いたします。